発見なんだけどさ、友達にさこういうのあるんだけど知ってるみたいな、まあエゴサとかするのみたいな、エゴサの話になって、でこういうのあるんだけど知ってるみたいな、この例えば配信者好き嫌いかみたいな、そのなんか好き嫌いなんとかかんとかみたいなサイトがあるらしくて、教えてもらって見たんですよ。でなんか俺のページもあるんですよ。なんか結構好き放題書かれてるような、そう、このサイトはなんかやばいみたいな、無法地帯みたいな、もう愚痴のたまり場みたいなのを教えてもらって見たんですよ。でまずそのサイトを開くと、この配信者好きか嫌いかみたいな二択を選ばされて、まあ俺自分の見たんだよ。俺のことを100人見たら、多分俺のこと嫌いな人ってもちろんね、100人好かれるの無理だから、まあ俺もさ、例えばエイペックス調子悪い時とかさ、もうめっちゃ萎えてさ、ちょっと配信上でもさ萎えたなんか言動とか見せちゃったからさ、もう多分結構俺嫌われてんじゃねえかなと思ってさ、まあ俺のこと好きな層半分でもいてくれたら嬉しいなみたいな思って、自分に好きって入れたのよなんか比率みたいなのが見れるんですよ。好き何十パー嫌い何十パーみたいな。で俺自分のこと嫌いに入れたくないから、少しでもパーセンテージを上げるために自分のこと好きに入れてちょっと見たんですよ。そしたら意外にもね、なんかね 60何パーセントくらい好きって言ってくれてる人がいて、半分以上に好かれてて、えっと思って、めちゃくちゃ好かれてんなって個人的には思ってたんですよ。好きな人はもちろん俺の配信を好きで見てくれてるわけだからさ、まあこういうとこは好き、こういうとこは好きみたいな好きなとこ言ってくれるんだけど、その嫌いな人って俺のダメなとこを言ってくれるからさ、結構参考になったりするんだよな。見る人によってはさ、あこういうとこがちょっと気に食わなかったんだなみたいな参考になるから、毎日見るもんではないけど1年に1回見ても面白そうだなみたいな。でもすごい悪口書かれてたりすることもあるから、普通の配信者はああいうの見ちゃダメだなって思った。まあ使い方によるのかもしれないけど、でも例えば俺の配信を見ててさ、俺のこと嫌いな人がさ裏とかその、まあ、Twitter とかその掲示板とかで俺の悪口を書いてたりすると思うんだけど、でもそれってもう一瞬あって俺のこと好きっていうか、もうよく見てくれてる人だと思うから、そういう意見もちょっと参考にはできるなと思いました。そう、面白いのがさ、紙取って入力すると俺じゃない写真が出てくるんですよね。まあ俺の自撮りとかが上でバーってなんか出てきたりするんですけど、これね、俺じゃない人がいるんだよね。はい、これダッセルさんだよね。これ俺じゃないんですよ。全然別人なんですよ。俺じゃない人がいるんだよ。いやでもダッセルさんめっちゃイケメンだから助かるっちゃ助かるんですけど、まあでもなんかそういうそのさ、やっぱさサイト見ててさ、ちょっと悔しかったのが、適正ダイヤみたいな言われてて、この人いつまでなんかプレーター名乗ってんのみたいな書かれてて、いやでもそのコメントに対しては俺もそう思ってるんよ。俺もなぜかさ知らんけど、その CR カップとかでさ12ポイント枠なんだよ。逆にね、俺が聞きたいのよ。俺全然ね、自分のことプレーターでなんかプレーターだみたいな感じ生きてるとかじゃなくて、もう切実に12ポイント重いんで10ポイントにしてもらえませんかって言ってる側だからさ、そう、俺もね聞きたい、それに関しては。